あ、皆さんこんにちは、石平の中国週刊ニュース解説でございます。今日は2023年7月22日ですけれども、今日のニュース解説の前にね、まず私の最新刊の一冊を、紹介させていただきたいと思います。飛鳥新社から出していただいた文庫本の中国共産党暗黒の白輪史という本ですけれども、実はそれはまあ最新刊というよりもね、実は2021年にね、まさに中国共産党というね、悪の制度はね、成立して100周年、それを記念して結構長い時間かけて、書き上げましたのは、同じ飛鳥新社から出していただいたこの単行本、中国共産党暗黒の白輪史という本を、2021年に、出しまして、実はその時当時からも日本の中でも結構大きな反響を呼びまして、多くの人々にね読んでいただきまして、あるいはアマゾンの読者のコメントの欄をご覧になればわかるように、かなり多くの方々がこの本に対して、まあ、高い評価をくださいまして、それでねこの本だけでは実は11回のそういう増刷も、まあ、皆様のおかげさまで11回の、ね、増刷もできまして、まあ、そういうような状況を受けまして、飛鳥新社は今度この本の、まあ、文庫本をまあ出すことになりまして、かなりねこの本よりは単行本よりかなり安く、値段が安く なりまして、まあ、皆様にとって結構ね買い求めやすいという値段になっておりますので、この本にご興味のある方、ぜひね一回アマゾンでもアマゾンは、今もう予約が開始であって、本屋さんはおそらく来週にね並べることになるんですけども、ぜひ、皆さん内容をチェックの上で、もしまたこの文庫本をご購入いただけたら、まあ、その上なく幸せだと思います。よろしくお願いいたします。まあ、本の宣伝はこれぐらいにしまして、今日 のニュース解説の、まあ、特別語としてやっぱり人ですよ。中国の秦剛外相が、もう姿を消した、もうこれで4週間になるんですけども、この思想事件の謎を解くということで、上下という2つに分けて解説したいと思いますけども、じゃあまずこの上の部分からお話ししますと、まあ日本でもね結構いろいろと報じられていますけども、とにかく中国の秦剛外相は、ね、6月26日以来、7月21日要するに昨日、21日現在に至るまでは、公の場にね姿を一切見せずにして、しかも彼の動静を中国のメディアは一切それ以内で、ね全く伝えていない。それはねまさに異常事態ですよ。外務大臣でしょ、密かで仕事するもんじゃないんですからね、外に出て仕事する外務大臣でしょ。まあしかもまあある意味では、まあ、国際社会的にも、まあ、かなり大きな影響力を持つ中国の外相で、しかも理由がどこにあるかはっきりと、ね、されないままでね4週間失踪しているということが、まあ、前代未聞の、まあ、珍事件であって、それがねじゃあ一体どういうことか、やっぱり考えてみるべきであるんです。じゃあ時間列でね、じゃあこの一件の経緯をたどってみますと、まず秦外相が最後にね姿を見せたのは、まあ、6月25日にね、まあ、ベトナム外相とかいろんないくつかの国の、まあ、賓客、ね、と、まあ、米軍において会談した。それ以来姿を見せていない。で実は7月4日になると、また何が起きたかとなると、欧州連合の、まあ、EU の、ね、報道官は、この EU の、ボレル外交安全保障上級代表、要するに EU の外相はねの中国の訪問は、予定されている中国の訪問は中国側の申し入れによって、中止になったと EU が発表した。しかもねこのボレル代表の米京到着はね、
もう7月5日にもう到着する予定だったのに、中国側から中止の申し入れが入ったのはね、2日前の3日ですよ。そんなことはまあ、それはまた珍しいことですよ。しかも中国側はね、中止もし言えた理由は一切説明しない。まあこの案件自体もまさに外交事件ですけどね。あのじゃあそれがどういう話なのかとなると、いや考えてみれば、ポレの代表ね、要するに EU の実質上の EU の外相ね、もし中国を訪問すると、当然彼の会談相手になるのは当然ね、あの中国のまあ新外相だから、そういう意味では中国側が急にね、彼のそういう訪中の中止を申し入れたら、その理由が結局要するに新外相、中国側の外相に問題あるんです。ということがこの時点で要するに秦剛さんという人がの身にね、すでに何か起きていて、彼はもはやね、外国の外相とは会談できなくなるという状況にあるという話です。それ7月4日ですが、今度7月11日、まあ、中国外務省は、まあ、14日からまあ開催予定の、南アジア諸国連合の地域フォーラムにね、フォーラム外相会議に、本来ならば秦さんがね、あの出席すべきところで、まあ、秦さんが結局健康上の理由で、出席できないと中国外務省が発表して、そこで王毅、まあ、以前の外相で、ね、王毅政治局委員が代々として出席することと発表したんです。まあこれでね、中国の外務省は初めて、いや、あの新外相ね、あの健康問題の健康にね言及して、それが理由で、まあ、外相会議出席できないというふうに、まあ、あの発表したんですけども、しかし問題は7月14日になると、今度はあの中国外務省の定例記者会見でね、じゃ あ, あのこの新外相がまあ姿を消したという理由について聞かされた時、当時応対した中国の王文賓が、この報道官は実はね、非常に神妙 の, あの顔あの表情でね、あの16秒間ね、ずっと沈黙したままで、あの16秒間結構長いですよ、記者会見で、ね、ずっと沈黙したままで、いや状況が私は以前説明したとごまかして、それすぐ別の質問を促したということ、そこが問題ですよ。もしね、あの秦さんという人はね、あの11日の中国外務省の説明した通りに、まあ単にね健康上の理由問題で出なくなったという場合は、じゃあこのことに関して王というさんという報道官ね、16秒間ねこの質問に対して沈黙する理由がないでしょ。そうでしょ。もう以前一回、まあ、健康上の理由だと発表すれば、じゃあ、今回聞かれたら、いや健康上の理由ですよっていう速度すればいいや、まあ、16秒沈黙する、 何のために、何で沈黙するかっていう、あれ沈黙は要するに答えに結構困ってるというね様子ですわね。でまさにね、この14日のこの記者会見の境目にね、まああの新外相のまあ失踪が、いややっぱり健康上の理由ではないというようなまあ観測はね、一気にまあ高まったということで、その中で、あの実は中国の、まあ、海外の、ね、中国語のSNS の一部、まあ、ネットの一部では、あのこの秦さんという人で、ね、香港フェリックステレビの美人のキャスターさんとだった人とね、あの 不倫の疑惑が、それで発覚して、それ中国共産党の規律検査部門が彼対して、まあ、取り調べを始めたというね、情報がまずネット上で流されて、それで香港と台湾の一部新聞も、まあ、その通りに、ね、まあ、報じた。それでね、じゃ あ, あの新外相という人の失踪の原因は、結局健康問題ではなくてスキャンダルにあるのではないかという、憶測はね、まあ、一気に広がったという話。
まあまあ、まだ続けて続いていきます。でそこでまた、7月17日になると、また中国外務省の定例の記者会見において今度中国外務省の毛利女性の方あれこの報道官が、また侵攻の話について一連のコメントを行ったんですけども、しかしまさに彼女のこの一連のコメントでが侵攻問題に対する国際社会の疑念をねより一層むしろ深めることになったという話。じゃあそれはどういう質問で彼女はどう答えたかとなると、一つの質問が侵攻がいつ復帰できるかとの質問に対して、毛さんはいや私から提供できる情報はない。まあこの人はもう外務省の報道官でしょ。外務省の報道官が自分のところの外務大臣のいつ復帰できるか情報がない、そもそもそれはおかしな話であって、さらに次の質問はじゃあ新興がそういう香港フェリックスの女性記者と赴任し取り調べを受けているのではないかとの質問に対して、今度某報道官はいや私は状況を把握してないというふうに答えて、さらに新興は今でも外務大臣の立場外交部長で外務大臣の立場にあるのかという質問に対して、毛報道官はいやそれはねもう、中国 外交部外務省のサイドで確認してくださいというふうに、答えた。でそれで最後の質問、侵攻が不在で中国の外交に影響はないのではないかというね影響出るのではないかという質問に対しては、彼女が、まあ、中国の外交活動は全て普通にね行われてるというふうにね、まあ正常にね、ここ正常の性がここに抜けたんですが、正常に行われると答えた。まあ以上が侵攻問題に関する記者からの4つの質問に対するまあ毛利報道官のまあそういう答えですけども、そこでね私としてはまあ注目すべきあるいは問題視すべき なのは次のまあ3つのポイントです。一つ、新外相の不倫疑惑について記者聞くでしょ、香港フェリックステレビの女性記者と不倫してるのではないか、そういう情報あるからどうやというふうに聞くと、毛利報道官ね状況は把握してないと、答えるんです。しかしこのような答え方で明らかにね、要するにこの情報、香港と台湾の一部メディアが報じてるこの話にね否定をしてないんです。そうでしょ、状況を把握してないと答える。そもそも状況を把握してないのもおかしいわね。お前たちのところのボスの話でしょ、どこかよその話じゃないでしょ。しかもそれ外務省の報道官が中国外務省のトップの疑惑ねについて否定しないのは、それはまずおかしな話であって、もし否定しないならばまあそれはねもう認めたともね捉えることもできるし、少なくともその時にね毛利さんはね自分のたちのね外務省のね召喚大臣の名誉を守るという姿勢は全く見られてないということも、まあそれはまた明らかになって、ある態度見たらまあすぐ分かるんですわね。さらにもう一つはね、じゃあ新興は今また外交部長の立場にあるのかという質問に対して、じゃあもし以前として外務大臣ならば毛利さんはイエス、はいそうですと答えればいいのにね、しかし彼女は正面からねこの質問に対して答えずにして、中国外交部のサイトであなたたち確認してくださいと答えたのも、それはまた私はすごく気になるんです。確かにね私自身も中国外交部のサイトでね確認したんです。今でも新興が以前として外相としてねこのサイトで紹介されているということが、少なくとも名目上においては新興が以前として外務大臣である。しかしこのような簡単な事実に対して結局この毛利報道官は自分のくじからそうですよとは答えない、あるいはもう答えたくないというのはね、まあそれが何を意味するか。さらにねさっきの話、実はこの
記者からね、新子さんのこのスキャンダルの話聞かされた時にね、このモーレ報道官がね、非常に微妙な、これ笑ってるんですわな。いや、実は私もちょうど彼女の、記者会見いろいろ見てるんですけど、この人ね、普段笑わないんですわな。しかし自分の上司の スキャンダル疑惑になると、それで笑うのは、普段はね、この人はそういう顔ですわな。あれはまた結構微妙でございますわね。さらに最後、新外相が、不在でね、この中国の外交に影響は出ないのかという質問に対して、今回こそね、モーレ報道官でも即答するんですよ。はっきりと、いや、中国の外交活動は全て正常に行われている。いや、その答えも実に興味深い。まるでね、こういうふうこのような答えね、まるでね、要するに新外相秦さんという人がいてもいなくても、それが中国の外交活動に何の影響もないというような話になるんでしょう。要するに、あいつがいなくてももう普通にやってるよっていうような、そんな言い方ね、もう信仰不要にも聞こえて、要するに自分たちの省の省官大臣にね対してね、ある意味はもうないがしろにしてるというような言い方。いや、構わないよ、いや大丈夫よ、彼がいなくてももう何も変わらないよ。そんなね、もしね、秦剛がまだ権力を握って外務大臣ってやるならば、そんな答えが秦剛自身が聞いてしまったらもうすごく怒るんですわな。しかしこのモーレは平気でそういうふうに答えるということが、じゃあその何を意味するかとなると、要するにね、秦剛問題に関する一連の質問に対するこの報道官の一連の答え方からすれば、どう考えてもらう、私の感覚ですよ、要するに彼女と中国の外務省はすでにね、秦剛という名目上の外務大臣にもう見切りをもうつけて、ある意味の秦剛のことも突き放してるんです。そうでしょ。いや、記者から秦剛はまだ外務大臣ですかと聞かれると、いや、自分で確認してくださいよ、いや彼の疑惑はどうやとなると、いや死にませんよそんなこと、まるでね、もう一言はもう関係のないやつの話となっている、そういう答え方でしょ。ということが、その意味するところはね、信仰問題もう単にね、もう健康上の問題じゃないんです。単に健康上の問題でね、じゃあ回復してね、職場に復帰したら、秦剛が そんな俺のことに関してそういうふうに答えたやつは絶対あれ許さないでしょ。しかしモーレさんたちはね、もうこの問題、ああいうふうに秦剛を突き放すような言い方するということが、要するに秦剛がもう外相としての立場が結構危うくなってるということであって、要するに今の問題が、彼の問題はこのような性格の問題です。で、そしてまた7月の19日になると、同じ外務省のね、このモーレ報道官はね、今回中国外交統括のトップである王毅さんは、24日から南アフリカとかトルコなどの国々を歴訪すると発表した。しかし問題は、この発表の中でですよ、本来ならばそういう国々に歴訪しに行くべき立場なのは、本来ならば秦剛でしょ。しかし彼女のこの発表の中で、もう秦剛のことに言及することももう一度もないんです。さっきも話したようにね、7月11日に別の報道官が、秦剛が南アジアの何という会議に参加しに行けなくなったということは、健康上の事情をまず一回説明してから、じゃあ王毅が行くよという発表をするんですよ。しかし今回ね、もう秦剛に関する説明もいらない、もうあたかも秦剛この外務大臣存在してないかのようにね、いや王毅さんが行きますよというふうにな、要するにまさに彼女が、さっきの質問で答えたように、要するに秦剛がいなくても、中国の外交が
奥义中心にしてね、扶持にやってるという、まあ、言い方になってます。まあ以上、要するに新興思想事件に対する、中国外務省のこの一連の、ね、反応から見れば、私の判断としては、まあ、この事件の原因は決して新さん自身の健康上の問題ではなくて、むしろ別の重大問題にあるのではないかというのは私の現時点の、まあ、結論です。じゃあこれ別問題とは何かとなると、そこはやっぱりね、さっきも話に出た本人のいわゆる不妊の問題にあるのではないかということで、じゃあそれは一体どういう話なのかとなると、今日の特別号の、まあ、芸の部分でまた、詳しく、まあ、解説していきたいだろうと思います。まあ、もう一度ね、番組の最後で私の、まあ、最新刊といえば最新刊ね、中国共産党暗黒の白年史の文庫本が、来週、発売されることになりまして、 Amazon ではすでに予約が始まっていますから、ぜひ皆さん、内容をチェックしていただければ幸いと存じます。まあ、以上、今日の特別別番組の、まあ、上の部分であって、いつもながらご視聴ありがとうございました。で、引き続き芸の部分も、放送したいだろうと言います。よろしくお願いいたします。